ライトだね。Thank you.
車に乗っていいですか。すいません。はい、もうそんな感じ、ロボットみたいな。これになんだろう、トップコンというか自動操作つけると本当に楽ですね。あ、すごい。操作ここで見る、前押したら電池とか上がったりします。こっちでも上がるんですけど、これでクラッチ切れたみたいな。あ、これでいいですか。こっちもです。なるほど、すごい。作業灯ですね、これが。ああ。セミっていうの入ってるとあとフロアリンクの。ありがとうございます。いいいい。
ターとバッテリーを交換するときはマイナス側のケーブルから取り外します。まあ、問答がね、問答が出ていければ、うん、前早かったね、遅れ、いいね、引っ張るね。打ったとこまで出てくる。なんかあるね。あげよう。まね。広げると。水平出る出る、しばらく前に一応合わせはしたぞ。ああ。ロタリーモンロー大丈夫、
ね。いいね。いいね。中止がいいね。つまり待って見えないか。あ、そしたらもう進み出したらもうガタンと。あ、戻るとね、このまま行ったらレベラー、レベラー開くんです。結構綺麗になりたもん。あ、マジで、うん、全て利用して地下に綺麗になったり。あー、こういう回転がね、使うと、はい、1でした。回転は540。回転数値が2.2ぐらい。あらぬ 2.2 試合では早かったね。くれ。これだけ入ってんね。これだけしか入らんちゃう。結局コミュニケーションの中で、これ結構レベルラインや。ガンフォー選手。千で。ナウツで言うならもうこの辺まで入れば十分よかもね。じゃあ副戦です。もうこれ多分レベルってないだろうと思う。はい。トラクターンズからトップリング調整するときに大丈夫。ああ。ここにもラインの軌道。あー、このライン多分一緒ぐらいだな。あ、レベルラインって書いてあるんだよ、時計から。こういうのはまっすぐだって水平に水平になるような作業の仕方というか。あー、なるほどね。なるほど、ここもついとった。最近思うがってやっぱタイヤが良かね。フローラーで。そう、牽引力はないやろうがってさ、乗り心地的にもう。こっちはタイヤの方が。タイヤの方がフローラーグワンガン。うん。マジで。だけ高さも強いね。強か。ノンツールでね、引っ張っていくのもありだよね。5連覇。うん。ね、バルバル。早くシャワーか。ああ。フローラーか。ギリギリやろ。31号。そうね。ノイズつけてるし。その辺が弱かね、タイヤは。ふたさ。
的にはまた行ってくれたら俺がスコットランドかもしれない。あちゃん、いや、すぐやんなかった。まだ後で。もう一回開いて。
足りんじゃん。ね、まゆこちゃんの足りん。実はここで給油水して、途中で位置が近かろうとしてる。ああ。軽トラは車庫端心配したの。どれでしょう。なんで、なんで参加させないから。そういう動画見たいな。あれやろ。もうちょい